はようございます。ウェザーニュースの高山奈々です。全国のお天気をお伝えしていきます。千葉幕張にあるお天気カメラから今様子を見ていただいていますが、今日はしっかりと日の出見ることができました。この後どのような天気になっていくのか確認していきましょう。ではアイコンを見ていきます。今日も北日本では雲が広がりすっきりしない天気となります。雨具を持ってお出かけください。特に太平洋側のエリアでは肌寒い体感となりますので、上着を持ってお出かけするようにしてください。そして今日は関東エリアでは日差しが届くこともあり、それに伴い気温も上がっていきます。熱中症対策が欠かせません。ただ午後は天気急変の恐れがありますので、空の変化にご注意ください。そして西日本では今日もしっかりと日差しが届きます。暑さ対策、紫外線対策しっかりと行っていきましょう。また山沿いを中心として午後はにわか雨にご注意ください。以上、全国の天気をお伝えしていきました。それでは素敵な一日をお過ごしください。